はい、どうも、ひさがいのジャマイカです。ということで、今回はですね、新しく出たゲームをちょっとやっていこうと思うんですけども、まあ、こちらのアプリなんですけども、4月25日にですね、日本版がリリースされてまして、まあ、すでに多分世界ではもう出てたと思うんですけども、まあ、とりあえず今回日本版がリリースされたということでやっていきたいと思います。こちらね、ネットイースさんという、まあ、荒野行動を開発した会社ですね、が最近リリースしたものになっておりまして、こちらサイバーハンターというものなんですけども、まあ、多分内容的にはバトロワですね。バトロワゲーなので、僕の大好きなジャンルということで、ちょっとしっかり一回やってみてどんな感じなのか、ちょっとレビューの方をしていきたいなと思っております。ということで、はい、行きましょう皆さん。はい、せーの、やっていこうじゃないかということで、行きましょう。さあ、ということでやっていきましょうか。まあ、これすごいっすね。結構リアリティあるんじゃないですか、これ。画質は結構高めにしてるんですけども、まあ、結構リアリティある感じかなって思いますね。で、これね、一回なんかベータ版やったことありまして、僕。なかなかね、結構操作方法とか分かってるんですけど、まあ、今回は皆さんのために若干操作方法も交えつつ説明していきたいと思います。ということで、マップを開きの、どうしようかな。ちょっとなんかあんま最初死にたくないんで、ちょっと、あんまり長ない、ちょっと端っこの方に行きますか。でですね、こちら、初心者の方にも分かりやすいね、こっち、自動っていうボタンがあると思うんですけど、こちらを押しますとですね、自動でその場所までたどり着いてくれるというね、まあ、見事に 見事に初心者に優しいものになってるんじゃないでしょうかね、こちら。はい、ということで、かっこいいな。かっこいいっすね。すごいよ、マジ。足何も固定されてないけど、この抜群のバランス感覚によって しかも顔真剣そのものですね、見事に。あの奥に敵いるな。あいつはちょっと近くにいるんで、ちょっとやっちゃいましょうかね、そっと。さあ、これで自動でたどり着きましたよと。でですね、まあ、荒野行動とまあ同じように物資がね、この湧いてるんですよ。このあらゆるところに。あらゆるところに物資が湧いてますので、こちらをまあ集めつつ、武器を揃えて戦っていくっていう感じになるかなと思われます。ですね、結構武器がいろいろあって、未だに僕あんまり覚えてはないんですけども、まあ、ちょっと一旦見てみましょうか、バック。はい、こちら散弾銃ですね、散弾銃。なるほど、なるほど。まあ、ショットガンですね。はい。まあ、この威力とかが、ま、どうなのか、ちょっと僕、未だには分からないんですけども、まあ、今後、分かっていったら、新しく動画出そうかなと思っております。ということで、こちらは？これなんだ？ライフル、自動ライフル。ってこと、アサルトなのかな？これアサルトっぽいっすね。うん、アサルトっぽいっすね。まあ、発射力そんな高くなさそうなんですけど、こちらアサルトライフルっぽいですね。だから、ま、とりあえず持っときゃいいのかな？このリバティっていうライフルもアサルトなのかな？ライフルって書いてあるやつ全部アサルトライフルかもしれないですね。よし。ということで、なんか今当たり前のことを言ったところで、さあ、この量子キューブなるものを今拾ったんですけども、これはバックには出てないのか？バックには出てないんですけど、この量子キューブというものを集めるということによってですね、はい、こちら、作れちゃうんですよ、これ。車でも、この木でも。これ多分ね、うわ、なんかできるんだけど、やばい。ちょっと待って。ちょっと待って。頼む。早い、こいつ。早くない？オッケーオッケー、危ねえ。危ない。ちょっと若干うまそうな人がいたね。で、このね、木に隠れられるんですよ。はい。ふぅ、危ない、今の人。若干うまそうな人いたわ。危ねえ。そう、で、なんかもう一個作れるものが、今ちょっと作れないんですけども、敵からちょっと撃たれたなと思ったら、壁みたいなものを出すことができます。今、量子キューブ拾ったんで、ちょっと作ってみます。あ、撃たれた、やべえと思ったら、その方向に向いてですね、この壁を設置することによって、敵からの銃弾を回避することができます。これを使いながら、まあ、戦っていくって感じですかね。さあ、ということでですね、まあ、他のバトロワゲーとかと、まあ、大体同じなんですけど、こちら、アンチが決まってまして、これがどんどんちっちゃくなっていく感じになるかなと思いますね。まあ、とりあえず今回は、ソロモードに入らせていただいたので、優勝ですね。ドンカツ狙っていきたいと思います。これ使ってみるか。連射狙撃銃。ちょっと使ってみますか。このゲーム狙撃どんな感じなんだろう。強いのかな。ちょっとなんかゲームによって結構さ、なんか強い狙撃と弱い狙撃があるじゃないですか。このゲームの狙撃銃どうなんだろうね。これは連射かな。多分連射狙撃銃って書いてますね。連射ですね。ちょっと撃ってみますか。あー、でも、いや、ちょっとむずいな。
これあんまり、なんか使ってて思ったのはあんまり、あ、でも結構ハンドル、え、木壊れんの木壊れるっぽいですね、これ。マジかよ。え、すごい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 。ってことは、家は？家はさすがになんか壊れなさそうだな。ちょっとまだ、ちょっと弾を無駄にしたくないのでね、ちょっと一旦諦めるんですけど、木は壊せるっぽいですね。だから木の裏にいる敵とかも、これ木壊して戦っちゃえば結構楽に戦えるんじゃないですかね。これ岩壊れなさそうかな、多分。多分ね、ここにね、この下の部分にアーマーとかメットとか、なんかいろいろつけるものがあると思うんで、ちょっとそれ探しに行きたいと思います。うわ、車車若干難しい。車が若干難しいぞ。おーおーおおお。これ車運転しながら視点移動がちょっと難しいですね。若干感度が遅いのかな。結構難しいかな、これ。おお。いやでもかっこいいな、これ。めっちゃかっこよくない、これ。バイクめっちゃかっこいいんだけど、ちょっと個人的にお気に入りポイントですね、ここ。いや、なかなかいいゲームじゃない、これ。結構神ゲー来たんじゃない、ついに。神ゲー来たんじゃないの。とりあえず物資集めて、あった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 、これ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 、今来たのがこれアーマーですね。初級防護服、レイダーの体を少し保護する、まあ、レイダーっていうのが多分このキャラクターなんですけども、体を少し保護するということで、多分ね、初級上級まであるのかな、初級中級上級まで多分あると思うんでね、なるべく高いものをつけていった方が多分守られ度がね高いんじゃないかなと思いますね。やばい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 、敵いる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 敵がいる敵がいる敵がいる、よいしょ、完璧。どこだ、あ、いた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 、あいつちょっとやるんじゃない、レンスナで。あ、ちょっとだけラグいんだ、これ。当たってる当たってる当たってる、オッケー、うまくない、ちょっとうまくない、うまくない今の。ちょっと偏差打ちしたんだけど、若干偏差あるかな、これ多分今打った感じ的に若干偏差ある気がする。でもゲーム的には荒野行動よりかはちょっと簡単にできるかなってイメージありますね。すごい持ってんじゃん、この人。めっちゃ物資よかった、今。しかもね、物資自動で拾ってくれるんで、最初の方とかね、全然わかんなくても、結構やりやすいかなって思いますね。だから本当に初心者さんもですね、いきなり始めても大丈夫なゲームになってるんじゃないかなと思います。よし、そろそろ行きますか。ちょっとね、色々と結構着てるので、もう、これね、初級のヘルメット。初級防護服、あの全部初級だね。初級グローブ、初級ブーツ。で、これなんかすごい、え、泳ぎが少し速くなる、へえ、滑空が少し速くなる、そうだ、滑空、そう、滑空をねちょっとご説明したいんですけども、これね、高いところから飛び降りても大丈夫な仕様になっております。ちょっと高いところ行ってみるか、一回ここ登れっかな。ちょっと待って、運転がむずいんだ、ちょっと通れないと。痛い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 、ちょっと運転がね結構むずいっすね、このゲーム。待って、なんか、え、銃声した、大丈夫。そう、例えばここ登るじゃないですか、ここ登ってですね、はい、ジャンプした後にもう一回ジャンプボタンを押すと飛べちゃうんですよ、これ。すごいでしょ、このゲーム。すごいんですよ、飛べちゃうんですよ。だからこれちょっと屋根とかに登って、その下にいる敵とかを撃つこともできるんでね、めちゃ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 面白いよね、これ。ちょっと待って、やばい、アンチ来てるアンチ来てるアンチ来てるアンチが来てるアンチが来てる、ちょっと待って、登って。そう、このね、ちょっと崖とかも結構登れちゃうんでね、なかなか動きやすいですね。さあ、ちょっと待って、やばいやばいやばい、ちょっと待って、待ってくれ。ちょっとやばいぜ。やばいから、ちょっとアンチに全速力で向かいましょう。危ない。これ、車両によるダメージはあんまないのかな、多分。車両事故ってもあんまりダメージはなさそうですね。ないですね。車両事故ってもダメージはないです。はい。ということで、ちょっと難しい。車の運転が難しいよ。なんだあれ、ちょっと待って、なんだあれ、え、車がかっこいい。車がかっこいいんだけど、こっちにしよう。こっち運転しやすいとかある。え、めっちゃハンドリングいいんだけど。え、すごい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 。ハンドリング、痛い、ちょっと待って、うまそううまそううまそう。うわ、うまそうなやつおった、うまそうなやつおった。ちょっとアンチ内入って、山上取っちゃって、ちょっと、この辺で戦っちゃうか。ちょっと戦っちゃおっか、ちょっと。よいしょ。これ置いて、待って、後ろから銃声しない？大丈夫？やばくない？ちょっと挟まれた？これ。待って、このゲーム最初から上手い人結構多いぞ。いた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 。どこだ？むずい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 。やばい、ちょっとジャンプしちゃうんだね、これ。頑張れ！頑張れ私！頑張れ私！頑張れ私！ちょ、
ちょっと待って、待って、ちょ待って、ちょ待って。オッケー、ナイスキル、ナイスキル。で、上からすごい銃声してんね。ちょっと一旦あの人の物資漁ってから、ちょっと上の人倒し行こう。よし、行くか。さあ、ということで、一旦回復入れての、これ回復めっちゃ早く終わる。痛い痛い、待って待って、やばいやばい、やばいやばい、やばいやばい、やばい、進め、やばい、やばい、逃げろ、逃げろ、頼む。あ、痛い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 、危なー、危ないって。ちょっと一旦家入って回復しますか。一旦家入って回復しましょう。って聞いたら終わりなんだけども、いけるいけるいける、いったん入った。オッケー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 、ちょっとしオッケー、危ねえ、死んだかと思った。死んだかと思ったよ。とりあえず回復していきましょう。これ、ね、確か動きながらでも回復できるのかな、確か。そう、動きながらでも回復できるんですよ、このゲーム。オッケー、危な、よし、ちょっと回復終わったんで、さっきのやつ倒していきますか。まあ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 、この荒野行動上がりの僕を倒せる人なんかなかなかいないでしょうからね。で、この車のカメラがむずいんでね、動かん、やばい、山には結構弱い。いたー、引けない、ちょっと待って、うまくないこの人、なんでこんな速い、なんでこんな速いの撃てんの、すごいって。ちょっとこの山上取っちゃうよ、そんな、そんなん言ったら。待って、足をして今、やばい、引ける、引けないんかーい、引け、むずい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 、降りちゃうか。どこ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 、ラグイラグイラグイ、腰打ち腰打ち腰打ち、オッケー、危ねえ、ちょ待って、うまいなこの人マジで、びっくりした。私びっくりしたよ、ちょっと。よし、ゴー、これでアンチネに向かおうか。ちょっと回復しながらでいっか。え、これ車乗りながらも回復できるの、無敵じゃん車。車無敵じゃない、大丈夫これこのゲーム。オッケー、いや今んとこめっちゃ楽しいよこれ。結構なんかいろいろ若干操作感にちょっとあれはあるけど、結構楽しいかなこのゲーム。で、そこにね、今敵がいたね。さあ、痛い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 、うまいって、マジで超うまいじゃん。誰だよお前の。はい、ということで今回はまあこんな感じですね。撃破4の13位ですね。ソロモード結構難しいかもしれない。結構ね、強い人いるわ。結構強い人いましたね今回。そうで、なんかですね、このゲームレベルが上がることによってなんかスキルいろいろ使えるようになるらしいんですよ。スキルってさっきの遮蔽壁と、まあこの木とか結構選べるんですけど、今解放されたのがこちらですね。味方、付近の味方を治療するって感じで。おお、レベルが上がるごとによりいいスキルが使えるようになると思うので。何これ、量子バリア、シールドを生成し自分をダメージから守る。なんだなんだ、何も起こらない。要塞、要塞ついよ。ということで今回はサイバーハンターというゲームをやらせていただきました。ぜひね、皆さんもこちらダウンロードしてやってみてください。ということで今回の動画は以上になります。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございます。今後も頑張って動画アップしていきますので、もし不快でなかったらチャンネル登録、高評価の方、下のボタンからクリックしていただけると嬉しい限りでございます。検証してほしい、動画にしてほしいということがありましたら、ぜひコメント欄の方からよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。